お久しぶりです。サドラです。2週間ぶりですかね。ちょっとプライベートがいろいろ忙しくて、まあ、YouTube とか Twitter の更新が2週間ほど止まっていたんですが、その間心配のコメントをくださった方々ありがとうございました。問題なく元気です。で、今回なんですが、この2週間の間にこちらですね、モンスターハンターライズサンブレイクの不正改造データへの対策機能の拡充っていうのが入ってくれていまして、内容としては、まあ、簡単にまとめるとここなんですけど、改造クエストに関しては受付場からも受けることができなくなっているっていうのと、万が一受けれたとしてもマルチで貼った場合、参加した人に対してこれが不正なクエストですよっていう警告文がチャット欄で出るようになっているっていう修正が今回入ってくれていますので、まあ、今回は実際に、まあ、このリオレイヤー3種とか結構まあ改造なんじゃないかって声が多いんですが、このまあ原種レイヤー、主レイヤー、金レイヤーのゴーツクエストであったり、あとこちらですね、リオレウスプラス金銀のゴーツっていうような結構改造なんじゃないかっていう声が多いクエストに対して、まあ今回実際に改造なのかどうかっていうのを見ていこうかなと思います。まあ、まず大前提なんですが、一応僕のクエスト入手経路についてお話ししておくと、同じようにクエスト集めガチ勢の方々と組ませていただいて、その中で入手できたクエスト、もしくは入手経路がもう分かっているクエストしか取らないようにしているので、そもそも改造クエストっていう可能性がほぼないんですが、まあ、念のため確認っていう意味で今回はそれぞれクエストが改造なのかどうかっていうのをチェックしていこうかなと思います。で、チェック方法に関してはこんな感じでクエスト受注ですねさせていただいて、そもそも受注ができるのかどうかっていうのと合わせて、その後にまあマルチで実際に他のメンバーに協力してもらって警告文が出るのかどうかっていうのを検証していけたらなと思っております。では早速、まず今流行りのナスバゼルの30分4オツの密林ですね、これから見ていくんですが、問題なく受注ができますね。そしたら次、同様に30分4つナスバゼルの大社跡、ここはもうエリア違いですね。さっきの密林とエリア違いなんですが、ここも貼ってみます。で、問題なく受注ができますね。そしたら次にラーバゼルの、30分4つの、これも密林なんですが、ここも問題なく受けれますね。で、次にラーバゼルの水没林、まあここ正直あんまりいいクエストではないんですけど、エリアが水没林っていう場合ちょっとあんまり美味しくはないんですが、30分4オツなんで見ていくと問題なく受けれます。そしたら次にこちらですね、レウスプラス金銀のゴーツクエストなんですが、問題なく受けれますね。で、あとはまあ一部流行っている水弱点統一30分のオロミドロアッシュプラスエンサマガドなんですが、問題なく受けれますね。で、次にこちらですね、セルレギオスプラスレイヤーレイヤーなんですが、ここも問題なく受けれます。で、次にこちらですね、これも散々改造なんじゃないかって言われていたディアバゼルの30分ゴーツですね、見ていくんですが、問題なくクエスト受注ができますね。で、一応同様に30分4オツのディアバゼル見ていくんですが、問題なく受注ができます。はい、そしたら次にこちらですね、リオレイヤープラス主金の、ゴーツなんですが、これも問題なく受けれますね。で、あとまあ念のためなんですけど、他のゴーツ25分ですね、もうこういう感じでコンプリート EX1 から5まで全部しているので、まあ今の方法で全部確認をしたんですが、今手持ちのクエストをバーって見せていくんですけど、 EX1 から EX5 のゴーツ25分に関しては全て問題なく受注をすることができまして、 EX6 に関してはそもそも4オツ25分が最大値、5オツ25分っていうのが存在しない仕様になっているので、4オツ25分のラージャンと4オツ25分のバゼル、あと4オツ25分のエスピナスとゴアマガラも4オツ25分、ヤツカダキアッシュも4オツ25分、それぞれ確認をさせていただいたんですが、以上問題なく、クエスト受注はすべてできることが確認取れたので、まあ、現状僕の手持ちのクエストはすべて改造ではないっていうのがここで確認が一応取れました。で、あとはマルチで警告文が出るかどうかですねを、まあ、全部お見せしていくとちょっと時間がかかりすぎるので、検証だけやって結果をお伝えできればなと思います。はい、そしたら、クエスト検証させていただきまして、マルチに関しては、まあ、クリアはしてないんですけど、入場時にメッセージが出るっていうことだったので、全部入場してメッセージが出るかどうか見てリタイアっていう方法で検証したんですが、
全クエスト問題なく、警告文は出なかったっていうことなので、まあそもそもね、入手経路が分かっているクエストしか僕取らないようにしているので、まあ改造っていう可能性はなかったんですが、まあ問題なく改造じゃなかったよっていうことだったので、まあ最近結構ね、改造クエストどうこうみたいなやつがまだあって、まあクエスト配布会とかもちょっと自粛をしていたんですが、まあ問題なかったんで、今後ガンガンクエスト配布会とかをやっていきたいなっていうふうにも思っております。ご視聴ありがとうございました。これでやっと安心してまたクエスト配布会とかも再開ができますので、また YouTube チャンネルでライブやったりとか Twitter で募集かけようと思ってますので、その際はぜひ参加していただけると嬉しいです。でこれからもサンブレイクの動画上げていきますので、よろしければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。バイバイ。こんにちは、シャワドラです。今回は結構178で